やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回紹介するのは、ナイス HCK のフラグシップ中のフラグシップ、ナイス HCK4 ミックスだ。パワーミックスは一度部材限定で作られたんだけど、今回は、プラグ等の部材が更新された、新バージョンでのレビューとなるぞ。パワーミックスはナイス HCK の高級モデルの中でもさらにトップグレードを謳って登場したモデルで、その使用洗剤もフラグシップにふさわしい、ゴリゴリのハイスペックケーブルだ。採用されているケーブルの純度は、最も高い単結晶銅線で 7N。採用されているケーブルの種類は銀と銅の組み合わせで作られていて、銀の比率が多い順に、純銀線、銀と銅の合金線、銀メッキが施された単結晶銅線、そして、高純度の単結晶銅線と、通常のミックス線では銀メッキ線だけのところを、純銀線と銀銅合金線を組み合わせることでさらに高級に仕上げた、まさしくブランド最上位のケーブルとなっている。この、銀銅合金、銀メッキ銅と、銀と銅のグラデーションのように採用された、4種類のケーブルの混合線、という、コストいくらかけてもいいんだな、よし、と暴走した感が溢れる洗剤を、この値段で購入できるのが、このブランドの良いところだよな。4種類のケーブルが混ぜこぜになった洗剤はかなり太めに見えるんだけど、実際に扱ってみると、横方向の柔軟性は少々少なめなものの、重量感では全く不満を感じない仕上がりになっており、フラグシップで一番豪華だから、取り回しも重いものになるかと思いきや、そんなことは全くなく、かなり軽い部類のケーブルだ。プラグの根元などに採用されている金属部品も、比較的軽量のアルミとなっていて、この手の太いケーブルの中では、かなり扱いやすい部類に入っているぞ。ちなみに、今回写真で使用したパワーミックスは第2ロットというべき、銀の被膜に青いプラグが組み合わさったものなんだけど、現在販売されているものは、青と緑の中間のような、美しい明るい色合いのケーブルになっている。端子は MMCX、2ピンがラインナップ。プラグも 2.5mm、3.5mm、4.4mm から選択できる。ちなみに、フラグシップで製造数が少ないからか、現状すべての在庫があるわけじゃなさそうだ。この値段ながらかなり人気なのもあるようだ。というわけで、音色についてなんだけど、スペックについて、4つの銀と銅の中間をつなぐような洗剤が組み合わさったケーブル、と語っているものの、これら4つの洗剤を組み合わせた結果、その価値がなければ意味がない。低価格大好き人間からすると、認めるのは悔しいんだけど、この値段と、この洗剤を選択した意味はある。まず、基本に感じたのが、高価格、高純度のケーブルらしい、音の輪郭、分離感、解像度が引き立った音色、ということ。そして、洗剤が手厚く選ばれているせいなのか、通常の銀メッキ線と異なり、全体が純銅線に比べて明るく、ハキハキとした音に感じられる。単純に銀メッキ線だと、高音がきらめいて、低音の方はある程度落ち着く。みたいな、良い意味での温度差があるんだけど、パワーミックスは、この全体が綺麗に繋がっていて、聴いていて自然さを保ちつつ、高音側の美しさも満喫できる仕上がりだ。さらに、高音側の爽やかな響き方も、通常の銀メッキミックス線などよりも丁寧かつ明るい。このバランスの時点で、非常に明瞭、明るい表現から低音域まで、一切違和感なく美しく繋がる音のバランスは、それだけでもパワーミックスを選択する意味だと思うんだけど、それだけにとどまらず、パワーミックスはこのバランスと洗剤選びのおかげなのか、非常に自然ながら広がる空間表現を実現できるケーブルでもある。バランスはあまり変えずに、全体に若干感触により、そして感触でありながら自然、という、くっきりと輪郭が立ちつつ、自然な音とともに、縦横方向に広がりつつ、自然さの残る空間表現。これがパワーミックスがコストをかけた成果なんじゃないかと思うな。僕が HCK の中で一番好きなケーブルは、ナイス HCK スペースクラウドという、派手な空間表現が魅力の銀メッキ単結晶銅と単結晶銅の組み合わせのケーブルなんだけど、パワーミックスは、それよりも自然な方向に舵を切ったケーブルだと思う。実際、採用されている洗剤も、量はともかく、スペースクラウドに加えて、純銀と銀銅合金という、優秀な2種類の洗剤をつなぐもう2種類、という組み合わせなので、聞いて、後からスペックを見て、綺麗に自然に繋がった角音色に納得したんだよな。なので、僕が聞いた限り、自然かつ明瞭で、天井のない空間表現のあるケーブルが欲しいなら、このパワーミックスで間違いない。もっと派手なのが欲しければスペースクラウドもおすすめだな。この価格帯のケーブルに抵抗があるのは理解できる。でも、本当にお気に入りのイヤホンを見つけた時は、ぜひ1本くらい、このクラスを持っておくと、さらに満足度を得られるはずだ。ぜひ挑戦してみてくれ。と、
こんなところだな。HCK は何度もフラグシップを出しまくった時期があったんだけど、そのどれも、しっかりと個性があったりするのが面白い。イヤホンの方でも、近日中に NX7 ナンク4が来るので、今年の11月11日も、ナイス HCK には期待できそうだ。といったところで今回はここまで。